よしこは毎朝、夫の登頂を見送ってしまうと、それはいつも10時を過ぎるのだが、やっと自分の体になって、洋館の方の夫と共用の書斎へ閉じこもるのが例になっていた。そこで、彼女は今、経雑誌のこの夏の増大号に載せるための長い創作に取り掛かっているのだった。美しい慶州作家としての彼女は、この頃では外務省書記官である福君の影を薄く思わせるほども有名になっていた。彼女のところへは、毎日のように未知の崇拝者たちからの手紙がいくつとなく送られてきた。そんな手紙の中に、原稿用紙を閉じた傘のある原稿があった。事実。それは9月初旬のある蒸し暑い晩のことであった。私は D 坂の大通りの中ほどにある白梅軒という行きつけのカフェで癒しコーヒーをすすっていた。当時私は学校を出たばかりで、まだこれという職業もなく、下宿屋にゴロゴロして本でも読んでいるか、それに飽きると当てどもなく散歩に出て、あまり費用のかからぬカフェ周りをやるくらいが毎日の日課だった。この白梅軒のちょうど真向こうには一軒の古本屋があった。実は私は先ほどからそこの古本屋を眺めていた。というのは、私が近頃知り合いになった明智小五郎という探偵小説好きの変わり者がいて、多分それは一種の精神病ででもあったのでしょう。合田三郎はどんな遊びもどんな職業も何をやってみても一向この世が面白くないのでした。ですから彼はともすればこんなことを考えました。こんな面白くない世の中に生きながらえているよりは、いっそ死んでしまった方がマシだ。しかし、そんな彼にも命を惜しむ本能だけは備わっていたと見えて、25歳の今日が日まで、つい死にきれずに生きながらえているのでした。親元から仕送りを受けていることも、彼をこんな気まま者にしてしまったのかもしれません。素人探偵の明智小五郎と知り合ったのはそんな時でした。